1万時間の法則とか言うよね。1万時間書けば大体何でもできるようになりますよみたいなね。その時に1万枚ぐらいをですね、同じ絵をずっと描き続けてよ、似たような絵を描き続けてもそんなに上手くならないんですよ。テレビのローテーション作家っていうね仕事がありまして、その時にずっと同じような感じの絵をですねずっと描いててもですね、その技術の中で慣れるけれど新しい技術を吸収しなければ変わらないっていうね。なのでなんか古いな映画というかね、立体感がいまいちだなとか、ちょっとこれ今の他のシリーズだときついかもなとかね、結構見てましたね。だから 10個、20個上の先輩の絵がこれいまいちだなみたいなね。もちろんですね、すごい上手いですね、人もいましたよ。当然いっぱいいるんですけれど、ずっと同じような仕事してたらこれ危険だなっていうのはですね、皮膚感覚的にそういう、人たちを見て本当思いましたね。だからね、そもそもにして何をもってうまいかってことなんですよ。自分の思ったような形が描ける、絵が売れる、魅力的である、なんかいろんな基準がですね、同じうまいっていうところにあるはずなのに、ざっくりとうまくなりたいと思ってる人はですね、これもね実はですねうまくならないんですよ。目的地がですね、関東っていう人はですね秋葉原に着かないんですね、きっとね。秋葉原のフィギュア店のあのお店の何階に行きたいぐらいのですね、ここまで明確に自分が行きたい場所決めないと絵もそこに到達しないんですよ。僕はアニメーターの中でもこの〇〇さんが好きだからこのように上手くなりたいというふうに明確に、目的地があればまずその人の模写をね、いっぱいしますよね。で、その人と全く同じにはなりません。でそこで若干の多分寄り道があって、若干この人と俺ちょっと趣味違うなってんで他の好きな人にも多少の浮気をすると思います。ある程度やったところで、それで初めて、その人のお仕事を手伝ったりとかですね、その人のような絵描きにだんだんなってくるんですよね。っていう風に人ってその目的地が明確で、そこに行くためには何をしたらいいんだろうかっていう道順をしっかりとたどんないと、うまくならないんですよ。なので今日たくさん描けば何か将来、今とは違う楽しい人生が何か待っているんではないかということは、きっとありませんないんです。闇雲にやっても何にも意味ないです、はっきり言って。